という予想だったんですけど、今日はなんと晴れてます。よかったですね、そしてここはですね、はい、上市河北町にやってきました。じゃあね、見てくださいよ、ビラフ駅、ビラフ駅、この先ちょっと行ったのところにね、ビーライフっていうね、あの喫茶店があるんですよ。僕よくここ通っても庭ですから、この辺は。そうか。ちょっと向こう一歩入った商店街のところにどっさりね、あのアンパンマンとかの置物がいっぱいあるんですよ。有名ですもんね、アンパンマンで。そう、上市河北町はアンパンマンの生みの親、柳瀬隆さんの出身地。至る所にアンパンマンやその仲間が隠れているとってものどかな町なのですが、この後2人はアンパンチを超える衝撃的なお店を発見。見てください、ちょっとあまりあの放送ではねえ、厳しいところありますけど、見てこれ、三山さん、まさかのマヨネーズ丸飲み、そして石井アナの不満が炸裂。顔をめがけ、やってやって、叩け叩け叩け。一同大爆笑のそのわけとは。サンドバッグありますよ。はい、何、はい、コンビニエンス岡林、これも昔からあるんですけどね、サンドバッグとかあったかな。コンビニサンドバッグ、人いらっしゃるの。でもやってますね。こんにちは、大丈夫ですか、びっくりです。はい、サンサンテレビの今ね、サンサンポっていう、あの番組を今ロケで来てるんですけど、ちょっとあの向こうにね、なんかサンドバッグとかいろいろあったからすごい気になって、寄ってくれたんです。どんなお店かなと思って、よろしいですか、ちょっとびっくりした、ありがとうございます。よかった、あ、どうもどうもどうも。